知事の立場が危うくなるほどたくさんの人が同じ言葉を使うん。ほんなら俺次知事選挙出たろけ。自分の法解釈は国家の法解釈を超越するという宣言をした翌日にジャーナリストを刑事告訴してるんですよ。それファシストと呼ばずに何て呼ぶの？元彦の弁護士がかわいそうやなと思ってて、菅野保を再起不能にまで叩きのめそうと思ったら何が必要やったか言うたらね、民事で裁判することやったんですよ。斉藤元彦が民事で来れない事情があるんですよ。言うてもええかなこれ。いやほんまそういうことなんですよ。兵庫の結果というのはそういうことです。だから東京では誰も相手にせえへん立花隆をヒーローのように扱ってしまうわけでしょ。東京でなんか立花隆完全にオワコンになってたのに。ほいでおぼこいんですよ。ほんでてかね、関西全体がおぼこいのかもわからん。原因が何であれ、結果がどうであれ、行政の長がジャーナリストを刑事告訴してんだよ。経緯がどうであれ、なんであれ、行政の長が記者会見に来てたジャーナリストを刑事告訴してるんですよ。で、それが思想的にどういうことかということを解釈しうる知性が関西にはないわけです。でね、これは批判してるわけじゃないですよ。批判してるわけじゃないです。という運動神経がない田舎の人が多い兵庫やからどうしようもないかもわからんけども、デモでも集会でも斉藤元彦人殺しって言うたらええんですよ。1万人逮捕なんかできひんねんから。幾多所でこんなんなんかね。このまったぎの言論統制が始まった時に、勝市民って何をするかって言ったら、チャウシェスクにヤジを飛ばしたブカレストの市民と同じく、言うたらあかん言われることを言い続けるのが独裁者の倒し方ですよ。独裁者が言うたらあかんという言葉を言い続けることが言論統制との戦い方です。それ以外の戦い方あるんですか？ないんですよ。てか独裁者が初めて自分の弱点を、ここが弱点ですって言うたんです。初めて独裁者が人殺しっていう言葉の前で慌てて、あいつあって言ったよね。人殺しって言った瞬間にあって言った。ローション期が始まった瞬間みたいな声出してる。あって言う。中学校3年生の女の子が見てるんですよ。あって言うてないです、ほんまに。あって言ってほんまに。不法立てをしなかったというふうにね、もう断定するのは、これはもうひどいデマじゃないですか。結果として不申し立てはされなかったということです。大きい声出されてますので、西田さん、今のご発言についてどう思われますか？時間内が知事もう言ってください。時間内が。ちょっと幹事長さん、今の発言については少し問題があるように思いますけども。ご退出をお願いいたします。撤回がされない限り私はこれ以上続けられません。撤回がされない限り私はこれ以上続けられません。これ以上続けられません。あんなん福原とか金津園でしか聞いたことない。あんな声あって小林製薬か。赤旗の木田さんの質問にも朝日新聞の質問にも全ての質問に定型文で返してたやつが初めて非定型文で回答したのが人殺しです。6月3日の記者会見でテンプレ回答じゃないのはあの一言です。ここが急所って言うたんですよ。その急所つかんかい。裸の王様を倒すときには王様は裸だとしか言いようがないでしょ。裸の王様を倒すときには王様は裸だと言うて倒すんです。人殺しの斉藤元彦を倒すためには人殺しの斉藤元彦って言うんです。そうでしょ？裸の王様を倒すときには王様は裸だって言うんですよ。言うたったらええんですよ。ということです。で、昨日の NHK のこの通りです。昨日 NHK でね、兵庫ローカルですけど、兵庫ローカルでこれが流れました。兵庫県の斉藤知事は今月行われた定例記者会見で出た発言で名誉を傷つけられたとして発言したフリージャーナリストを名誉毀損の疑いで刑事告訴しました。今月3日に兵庫県庁で行われた斉藤知事の定例記者会見で
自殺した元局長の懲戒処分をめぐる質疑応答の最中に、フリージャーナリストが突然、人殺しやないか、お前は、などと発言したということです。これについて知事は、発言したフリージャーナリストを名誉毀損の疑いで告訴しました。知事の代理人弁護士は、人殺しという言葉が抗議活動やインターネット上で多くの人が使い出した。この状況は良くないと考え、刑事告訴することにしたとしています。一方、この発言をしたのは菅野保さんで、NHK の取材に対し、私の発言が暴言であるならば、知事のこれまでの発言はさらに深刻な暴言です。私は知事の言動を正当に意見論評したまでで、名誉毀損には当たりませんとしています。完全に勝ってるやん。これ出落ちやで。これ出落ちやで。これもっぺん見てみ、出落ちやで。兵庫県の斉藤知事は、今月行われた定例知事が会見で出た発言で名誉を傷つけられた言うて。この段階で恥ずかしいやん、もう。で、これ、アナウンサー読み上げで、このテロップが昨日夕方の6時38分に、兵庫県中の NHK 見てるテレビに映ったんです。私の発言が暴言であるならば、知事のこれまでの発言はさらに深刻な暴言ですって。人殺しという言葉が抗議活動やインターネット上で多くの人が使い出したから菅野保を訴える。でね、これ別に煽ってるわけでも何でもないんですが、抗議活動の場で、斉藤元彦は人殺しと言うべきではないというのは大きな勘違いです。先ほどの斉藤元彦側の弁護士のコメントをそのまま読み上げると、まず大きな勘違いそれが大きな勘違いなのは、斉藤元彦は菅野保を有罪にするために、菅野保が人殺しと言ったから、これだけ大量の人が言うようになってると。だから自分の被害は甚大であるということを裁判で言いたいがために、こういうことを言うてるわけ。わかる？だから皆さんが抗議活動の現場で斉藤元彦人殺しと言うたところで、皆さんに捜査の目が行くんではなくて、皆さんは証拠にされるだけ。わかる？言うてること。皆さんを菅野保みたいに訴えるというわけじゃないんですよ。菅野保の悪影響というのはこんなに甚大ですよということを、菅野保を有罪にするための証拠にしたいわけ。菅野保にそんなことが言うたから、それに影響されて言うてる奴がこんなに行さんいまっしゃろということを裁判官に言いたいわけですよ。まあ裁判になるかどうかわからへんけども。言わしといたらええねん、それ。だから言うたらええんですよ。どんどん言うてください。で、菅野保絶対勝つから。なんぼでも言うたらええんですよ。僕最強の反論用意してんねん。さっきのコメントで明らかなようにね、人殺しという言葉が抗議活動やインターネット上で多くの人が使い出した。で、その状態が良くないと思って告訴に踏み切ったって言ってるわけ。で、自分にとって良くない状況や言うてんねん。良くない状況作ろうよ。良くない状況なんでしょ？多くの人が使い出したって言うて、で、それが良くない状況だから菅野くんが原因だから菅野くんを訴えたっていうのを訴えてくれっていうね、マザーファカー。で、訴えてくれてそれで OK なんだけど、だから皆さんがなんぼ言おうが皆さんには害がないんですよ。菅野保に害があるだけで。で、俺はそれをもって最強の反論があんねん。へえ、そうなんや。菅野保が一言言うと、知事の立場が危うくなるほど、たくさんの人が同じ言葉を使うん。ほんなら俺、次知事選挙出たろけ。次県会議員選挙出たろけ。っていう話になるやん。出えへんけど。絶対出えへんけど。いや、そういうことやんか。あんたが公人としての受任限度を超えるぐらい、菅野保が一回人殺しと言うたがために、行さんの人が言い出してわて困ってまんねんって言うんやったら、なんやったら選挙で同じこと言うだろうかい。話やんね。ああ、なるほど。兵庫県の知事さんは、菅野保の発言に、それだけの影響力があるって認めてくれはりますのんって話やん。いや、そういうことやんか。いや、で、なんでそんなことを我がで言うてんのって話なの。そういうことなんですよ、あいつの言うてることは。アホなんですって。で、これはなんでアホなのかってちょっと後で話するんですが、そういうことやん、言うとうことは。なので、皆さんが現場で斉藤元彦は人殺しって言うたところで、皆さんがワッパかけられたりどうか。で、俺も絶対ワッパなんかかけられませんから。
俺も絶対わっぱなんかける。だってさ、逮捕しようと思ったら、罪証隠滅と、それと逃亡の恐れの二つの要件が絶対必要なんですよ。罪証隠滅のしようないやん。だって兵庫県の公式ウェブサイトに文字起こし載ってんねんで。それが罪証やねんから。兵庫県がオフィシャルのホームページで自分で証拠残しとんやから、罪証隠滅のしようがない。県の公務として文字起こししたオフィシャルのテキストに俺の行動は載っとんやから。高市じゃないちゃうねんから消してくださいって俺言いに行かへんからね。ほんでこれ、喋った途端にこれ YouTube アーカイブになってん。斎藤元彦人殺しって言うたびに残ってんねん。ほんで俺、こんなもん、警察が動き始めるまで、なもん俺立花隆みたいなアホちゃうねんから海外旅行せえへんしね。立花隆なんか俺は絶対逮捕されへんけど、あんなアホやろ？ドバイ行っとんねん、わざわざ。ガーシーがおった。ガーシーの前例、国会からの招集状を無視したガーシーの前例がある同じ場所へ行っとんねん、立花隆。逮捕してくださいって言うてるようなもんやん。それはなんでか言うたら逃亡の恐れがあるということで逮捕されてんねん。それアホやねんって。俺別に海外旅行行かんよ。淡路島ぐらいや海外旅行行く言うたかって。淡路島ぐらいですよ。小豆島か淡路島行くぐらいです。それは泊まる言うたかって、ホテルやんちゃな子猫に泊まるぐらいですよ。もしもしピエロでもやんちゃな子猫でもどっちでもええけどね。ということです。で、俺でさえ逮捕されへんねんから、言わんや皆さん親ですよ。ここで言うてる俺でさえ、こうではなかったけど、ここで言うてる俺でさえ逮捕されへんのに、言わんや皆さん親です。だから逮捕の恐れがなくて、皆さんがやったところで、逮捕なんか絶対されへんし、皆さんがどうかなるってならへん。で、それが、だから、そロジック、向こうの言うてる、この状況が広まったから告訴した言うてることは、皆さんは証拠にされるだけです。で、心配せんでええっていう、あともう一つはね、逮捕のしようがないよ。ネタニヤフでさえ、イスラエル国内の反ネタニヤフデモで、ネタニヤフイズキラーって書かれたプラカード持ってるやつを逮捕したことないですし、告訴したこともないです。元彦ネタニヤフ超えてんねん。だから絶対逮捕せえへんし。で、これはまあこんなことを言うのは無責任には言われるけども、俺も含めて逮捕されたら美味しいやん。あと、だから一番最初の論点になるけども、あなた方が街頭で斎藤元彦人殺しというプラカードを持ったところでね、俺の証拠になるだけなんです。俺の犯罪、俺のその元彦から見るときのその名誉毀損という犯罪行為をやっている証拠、その発言の影響力の大きさの証拠として扱われるだけです。で、俺はそれで菅野さんに迷惑かけるとか思わなくて大丈夫です。もし裁判になったらならんとは思うけども、起訴さえされへんと思うけど俺は。その証拠が出てきたら、おお、みんなありがとうって言います。みんなうまいこと言うな。ポトヒコってポルポトのポトね。ポトヒコ。斎藤ポトヒコ。だからね、クソファシストですからね。だって自分は法解釈を超越する言うてるんですから、あいつ。あと、斎藤元ニヤフっていうのもあるね。で、語の全き意味でのファシストになり仰せてしまったんです、斎藤元彦はこれで。だから、元彦のことをファシストって言えるんですよ、こっから。もともとファシストなんですけどね。あれですよ、県議会の本会議の答弁で、真実相当性が不明確な場合には、通報者の特定は法律上禁止されていないって言い切るんですよ。それ、本会議の議事録に残るんよ。明白に、一都道府県の知事が、国の法律と違う解釈を私は行いますって言うたんよ。私は国家の法に従いません。なぜならば選挙に選ばれた都道府県知事ですからという宣言をしてる人間がファシストでなくて何なんです？ファシストやん。極左革命分子ですよ。どっちかっていうと、ムッソリーニとかヒトラーに似てるんではなくて、ほんまにポルポトとかに似てる。で、その翌日にジャーナリストの発言がムカつくから言うて、ジャーナリストを名誉毀損で警察に言うてるんですよ。自分の法解釈は国家の法解釈を超越するという宣言をした翌日にジャーナリストを刑事告訴してるんですよ。それ、ファシストと呼ばずに何て呼ぶの？なんかこれ、南米とかアフリカで見る光景ですよ、こ
ものすごく教科書通りの古典のウッディ・アレンのバナナの映画みたいな、バナナって映画は名作なんですけど、ウッディ・アレンのバナナって映画があるんですが、なんか漫画に出てくる独裁者や。ほな、昔、60年代とか70年代に南米とかアフリカであったことですよ、よく。です。で、これはこんなこと言うてるとなんか、レベル君が今回のデモで、元彦は人殺しというのを封印したことを批判してると、別にそうじゃないね。あれ、手続き論的には正しくて、弁護士に相談しに行ったんでしょまず。弁護士に相談しに行ったんでしょ。弁護士は皆さんにリスクがあるからやめましょうっていうのは決まってる。それはやめましょうというのは、それは弁護士の仕事です。それで弁護士がそう言うてるからって参加者をなだめるっていうのも、レベル君のマネージャーとしての手腕です。正直言うと俺から見ると青いなとは思うけど、青いな、若いなとは思うけども、もうそれはもうしゃあないです。その発展段階の問題なんで。で、レベル君のやってることに文句つけてるわけじゃないよ。ただ、そのレベル君の島内でそれをやってて使わないでおこうというコンセンサスがあるから使わなきゃいいんだけども、それ以外の場所で、じゃあ斎藤元彦人殺しって言ったがどうかなるかやったらどうかならんし、なりようもないし、なったらなったで美味しいし。だからやった方がええということしか出てこないんですよ。だって本人、あって言うてしもてんねん。そこって言ってしもてんねん。で、終わったら言うたって、なあ、よかったなあ、よかったって聞いたって。なんか、めっちゃ声出てたけど、よかった。中学生見てる言うてんねん。考えなさい、TPO。これ、女の人に教えてほしいんですけど、終わった後は何をするのが正解なの？まあもう、こっから先そんなことはないと思うから別に聞いたところで今後どうしようもない。そんなもん40年ぐらい前に聞いといたらよかったんですけど、もう今更聞いたところでもうそんなこと二度とないと思うので、ええんですけど、昆布茶入れてと。ほっとすんの？ほっこりすんの？一回ほっこりした方がいいよね。何するのが正解なの？高額のために教えてください。歌うん？あ、反省会すんのか。あれは最初後ろからやったけど、いきなり後ろじゃなかった方がよかったかなとかっていうことを言えば。もうやめようよ。もう中学生の女の子見てる言うてんのに。何を、レポート書いたらええの。なんかでもマジレスを見てると、はよ寝てくれというのが本音っぽいですね。いや、今後そういう機会がもしあるんであればないと思いますけども、もしそういう機会があるんであれば、早く寝るようにしようと思います。です。ね。まあ、そういうことです。なので、別に使っていいですよ。別に使っていいですよ。でね、俺ね、この顛末を見ててね、奥見弁護士だという噂があるんですが、奥見弁護士でもええんですけども、どの弁護士さんか知りませんが、元彦の弁護士がかわいそうやなと思ってて、菅野保を再起不能にまで叩きのめそうと思ったら何が必要やったか言うたらね、民事で裁判することやったんですよ。民事で裁判されたら、それこそ裁判官の両親の論評の余地があるから、民事でやられると、俺は結構大変だったの。だから刑事で来たんでしょ？めっちゃ楽。民事で来てもいいですよ。だけどね、ここでは言うてあげませんけど、斎藤元彦が民事で来れない事情があるんですよ。言うてもええかな、これ。民事で来れない事情があるんです、あいつ。公益通報者保護法というのは言わずと知れた国の法律です。でね、元彦は国の法律に従わないんですよ。自分の都合によって。で、公益通報者保護法という法律に従ってないのが、初めてあいつが国の法律に従わないということが露見したのではなくて、最初の選挙の就任直後から問題になってたのは、国の法律である災害対策基本法って法律があるんです。で、災害対策基本法には、各都道府県知事が司令官になって災害対策本部っていうのを作れと。で、その災害っていうのはいつ起こるかわからんから、その名簿を備えて、そこの名簿には、その知事以下の連絡先と住所書いとけっていう法律の規定があるんですが、元彦そこに自分の住所絶対載せないんですよ。で、それ大問題になったの。大問題になったんやけど、うまいことごまかしてこの5年やってきとんねん。そいつが民事で俺にやったら、斎藤元彦の家と連絡先が何かの全部
原告側の住所載るんやから。だから赤い車止まったるマンションがバレるのは言えへん。いや、俺はもう住所知ってるけどね、部屋番号まで知ってるけど、俺はもうすでに。なんで知ってんのって、これぐらいこんな仕事しとったら、うちのマンションに住んでますって電話今まで何遍もうたか。そらわかるへん。ね、駅の名前ぐらい言うたかって何の問題もないけど、駅の名前も言うたってもええけども、武士の情けで言いませんけどね。そやから民事で来られへんねんて。でね、その朝知恵でね、民事では住所がバレるからって。というその頭の悪さを見てて、俺最近ね、つくづく思うんやけど、斎藤元彦さ、ガチで N 心ちゃうかな。ガチの N 心。ぜひチャンネル登録といいねボタンを押してください。